小鈴のこべや。さあ開こうアナザーストーリー、青く光る場所へ、もう一つの未来を君と今ここに始まる。おい皆さん、本日はパーソナリティの榊原由衣です。本日はアシスタントの藤崎さやかです。本日は同じくアシスタントの小林由衣です。はい、この番組はデバノス製作所スタジオエゴさんの情報をたっぷりとお届けするウェブラジオでございます。はい、はい、はい、11月です。うわーもうあっという間ですね。早いよ、本当に終わってしまう今年が。なんだか嵐のままに急に秋短く冬いっちゃいそうな。うねえ、なんかぐっと寒くなってきましたもん ね, なんかね、うん、なんかいい感じの長袖1枚だけで過ごせる時間なかったね。なかったです ね, すぐに上着が必要でした ね, ね本当だよ。いやいや、皆さんはどうお過ごしですか。できますか。はい、早速ふつおたの方から読んでいきたいと思います。よ、ラジオネームステイスさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。コンスズは、コンスズは無事最新の放送回に追いつきましたステイスです。ありがとうございます。よかった。はい、パーソナリティの皆様は聞き返したりしてみましたか。私は過去の投稿テーマを聞いて、もっと前から聞いていればと後悔しています。生まれ変わったらなってみたいエゴ&デボキャラのネタは面白かったですね、うんうん、私だったらピュティアの絶剣ティーズになって、いろんな実験してみたり、ヒルトをいじり倒したりしたいですね、うんうん、ところで以前投稿したようにピュティアが動いたことがきっかけでこのラジオを聞き始めた私ですが、実を言うとエゴ&デボさんの作品にはピュティアと聖魔対戦過去 DC 版しか遊んだことがありませんでした、うん、ラジオでも投稿を読まれ小鈴賞も当たったので、ここぞとばかりに DMM さんでデボノスさんのゲームいっぱい買いました。おお、貢献、おとなしい。10周年キャンペーン本当に太っ腹で助かりました。ありがとうございます、うん、これからはゲームもラジオもじっくり楽しませてもらいます。ではではとのことでいただきました、うんうん、そして PS、 某象のマークのハンバーガー屋さんで殻ごと食べられる、殻ごと食べられるカニバーガーが発売されたそうですね、うん、パーソナリティの皆さんは食べましたか。過去私の近所には店舗がなく食べられませんでしたとのことで。店舗なくない、近くに、ないですよね。ない、ないですね。最近見てない、うん、確かに。ゾウのマークってどれですか、どれですか。ふむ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 、あなんか陰でわかるぞ。ふむふむふむ、あれゾウで、あゾウなのか。丸いね、ゾウだと思って見てなかった。で、攻めますね、カニバーガーね、殻ごと、ね、殻ごと、殻ごと食べられるカルシウムかな。全然知らなかったんですけど、こういうパンから足がこういうニョキニョキみたいなこと、うん、出てる、出てる、飛び出てる感じ。ちょっと後で見てみないと。そうですね、ちょっと調べてみましょうかね。気になるだろうから、みんなそれぞれ調べてください。というわけで大人買いをしてくれたということですね。これすごいね、すごい、ね、結果ラジオも聞いてもらって、結果過去のソフトも、はい、遊んでいただいて、やったー、わー、ありがとうございます。さすが、やったやった。でもこういう遊び方が、うん、楽しみ方が、うん、ベストだね、これ ね, ね、そうですね。いや嬉しい、ありがとうございます、ありがとうございま す,、ね、います。だって DC ドリキャス版DC の、ね、そうね、略 DC だよね。ドリキャスだね、懐かしい。またねゲーム遊んでいただいてね、感想などもね投稿していただけたら嬉しいですね。楽しめるね、ラジオもゲームも楽しめるね。はい、ありがとうございます。はい、では続きまして、ラジオネームさとぽんさんからいただきました。ありがとうございます。コンスズは、コンスズは収録いただいてる日だとかなり過ぎてしまいましたが、改めてご挨拶。うん、ゆいにゃんさん、うん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。去年もお伝えした気がしますが、私さとぽんも全く同じ10月13日生まれなので、うん、毎年自分のことよりもゆいにゃんさんの日だって思ってます。おー、さとぽんさんもおめでとうございます。おめでとう、おめでとう、おめでとう。そして前回放送で収録日が分かれているのにキャラクターの気持ちの変化がしっかり表現されている芝居という話題がありましたね。特にゆいにゃんさん演じる先人乙女のみやびちゃんのことです、うん、自分もつい先日久しぶりに先人乙女の再プレイを始めましたので、うん、おー、まさにみやびちゃんの
の変化が伝わってくると感動しておりました。歌も芝居も可愛くってかっこいい、そんな元気の出る素敵なユンヤンさんの活動をこれからも応援しております。あら、改めてお誕生日おめでとうございます。顔文字イエーイ、ありがとうございます。ではまたねということで、あら、ありがとうございました。そしてゆいさん、はいはい、お誕生日おめでとうございます。バラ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 だった。すごい、ケーキ来た、ケーキ。そうなんですよ。ゆいさん以前に和栗のモンブランを好きっておっしゃられてたじゃないですか。戸惑い、ビジュアルに戸惑い。発見したんですけど、どう見ても脳みそにしかちょっと脳みそにしか見えない。これ脳みそじゃないの？違うんですよ、これね、和栗なんですよ。和栗なんですよ。これさやかちゃんが用意したの？あ、そうなんです、私が、はい、ゆえさんと何かご用意できたらいいなっていう話を、してくれて、はい、じゃあ選んでいきます。任せてください、って和栗のモンブランで、まあ、モンブランで、うん、この脳みそをどうやって見つけてきたの？たまたまあのすごいな、ちょっとこれ写真撮っとこう。ラジオ公開写真撮り、写真撮っさすが持ってるよね、さやかちゃん。やっぱね、これなかなかの脳みそよ。すごいですよね。もうどう言ったらいいんでしょうね、このその筋がこううねうねうねってこう。皆さんね、あの普通のウェアってかけられたモンブランを想像してると思うんですけども、うんうん、ウェアってかけた、うん、あの栗のモンブランのとこを、うん、丸くピトッってこうピトッって、あの型をつけた感じの、そうですね、そうですね、あのこれパカッてどっかから出してきたなっていう感じのモンブランです、うん、はい。モンブランっていうか脳みそです。モンブランから、すごい、脳みそを連想するんじゃなくて、脳みそからモンブランを連想する、そっちの方が近いかもしれない。じゃあいただきます。はい、いただきます。じゃあ私もいただきます。すごい、でも美味しそう、ね、この色がね、和栗の色ね、うん、優しい色ですね、うん、あ、うん、台本に落とした、え、嘘でしょ。めちゃってるじゃない。嘘でしょ。うまっ、うん、脳みそうまい、よかった、本当だ、脳みそうまいわ、ちょっと脳みそうまいよこれ、うん、上品上品、なんか 甘すぎない感じで、うんうん、でも味濃いね、濃厚なんだけどさっぱりっていう、うん、なんかすごい濃厚なんだけどさっぱりの脳みそってなかなか、なんだろうな。おしゃれなのに脳みそだな。あーでも美味しい、あ、よかったです、ね、ありがとうね、おめでとうございました。おめでとうございます。みんなでお祝いだね、うん、投稿もケーキも、まあ、サトポンさんもね、ね、おめでとうございます。よかったらこの脳みそケーキを後で写真アップしますね。これ食べたいやと思ってください。どうぞ。こんな感じでしょうか。はい、そうですね。いや、まあでももうね、11月ですからね、うん、そうですよ、ね、またね、ちょっとね、新たな年に向かっていろいろとね、気持ちもね、持っていかなきゃいけないところですけれども、はい、はい、こすじのこべは今回も楽しくワイワイとお送りしたいと思います。最後までお付き合いくださいませ。ゲームを語る、うん、ということで、喋、はい、るから食べれない、うん、このちょっとゆえちゃんは食べれないね。私食べる。ちょっとずついただきます、うん、このコーナーでは、うん、レボノス製作所&スタジオエゴさんのゲーム作品についていろいろと語っていきます、うん、で今回はですね、うん、レボノス製作所10周年記念キャラ人気投票の感想きました。それそれそれ、待ちに待った、うん、お待ちしてました、うん、はい、ということでですね、前回送ってくれた方のものですね、うん、ちょっと企画で別だったのでお読みできなかったので、今回に持ち越してお読みするつもりです。はい、というわけで早速行ってみたいと思います。およ、はい、まずお一人目、ラジオネーム強さニュートツキンさんからいただきました。ありがとうございます。ゆいさん、ゆえさん、さやかさん、こんすずわーって矢印がなってる。どういうこと、こんすずわー。あれですかね、さやかちゃんがたまにこんすずわーっていう、あ、そのミスのやつ。私でもこんすずわーはミスしてないと思う。いや、誰か、あと、デボノスさんっていうのはたまに、うん、デボノスさんは迷うけど、もういいですか、もういいですか。はい、大丈夫です、大丈夫です。さっき裏でデボノスさんのところ、あのアクセントの点、うん、全部書いとかないと危険だとか言って50回を迫る、何回やっとんねん、何回やし一番間違えちゃいけないとこやろそれ。はい、じゃあいきますよ、はい、さて先日
デボノス10周年人気投票の結果発表が出されましたね、うんうん、そして現在虹嫁様で配信中の神楽隊専門4周年を迎えようとしております。あ、そっか、人気投票の上位3人が新規 UR で登場ということで、全力で推しキャラのナズナちゃんをゲットしに行きたいと思っております、うんうん、最後になりますが、例年に比べ気温や天気が安定していないご様子なので気をつけてください。それでは、うん、このナズナちゃんは、うん、2位ですね、うん、なったということで、ね、めでとうございますなのです、ね、推したキャラが入ってるの、ねね、嬉しいですよね。じゃあ続いての投稿行ってみたいと思います、うん、ラジオネーム黒グレアさんからいただきました。ありがとうございます。デボノス製作所10周年記念キャラ人気投票の感想、うん、パーソナリティの皆さん、コンスズは、コンスズは、さて今回は人気投票の感想ということですが、ふと思いました。エゴ20周年の時もそうでしたが、投票ページのトップ A の3キャラ、誰がどうやって決めているんだろうと、私も身を切る思いで投票していたのですが、うん、想像するだけで難易度はその日じゃありませんでした。よろしければそのあたりをちらっとでも教えていただけると幸いですとのことで、うん、いただきました。なるほど、うん、メーカーさんから入ってますよ、はい、投稿ありがとうございます。トップ A の3人ですが、うん、人気投票前ですので、各タイトル発売時のユーザーさんの反応、キャラクターのバランス、かっこ例えば3人とも巫女だとか、うんうん、3人とも巨乳だとバランス悪いですよねを考慮して選定してますと。なるほど、すげー、パイ具合もすごい調整が入ってるのね、うん、実はね、うんうんうん、バランスでしたと。はいはいはい、ね、まあ、そういうなんかバランスがあって、でまあ、そのキャラがね、うん、投票ページの頭にずっといるわけですから、うんうん、こうみんながどんな風に思うか考えながら決めてくれてるってことですね、まあ、あとあれだよね、作品のジャンルの、うん、代表の人たちとか、うん、なりますね。まあまあ、でその3キャラの下に今回もキャラがずらーっていって、いやそうよ、すごかったです ね投票ね、本当に、うん、こんなにまたいるんだと、うん、前回だけでもすごいよ。投票するのも楽しいけど、うん、見るのも楽しいよね、そのキャラクターをずらっと、あ、なるほどねとか、うん、あ、このキャラいるのねとか、うん、なんでお前おんねんみたいないたなっていうのを、ね、なりますよね。みんなね迷って投票したと思いますけれども、うん、はい、では続きまして、ラジオネーム、うん、ムーンライヤーさんからいただきました。ありがとうございます。皆さん、コンスズは、コンスズは人気投票の感想ですが、うん、ゆかりが1位になったのは驚きです、うん、てっきりなずなかやよいが1位になると思ってたので、うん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 、応援してたさきは16位と上位に入らなかったのは残念です、うん、けど学園機ヒロインで2番人気だったので良かったですということです。おい、メーカーさんからは、投稿ありがとうございます、さっきへの応援があったからこその16位ランクインだと思いますので、うん、今後とも推しキャラへの愛をお願いしますと。そうですね、そうよね、うん、そうよそうよ。今回お二人はあれ入れましたか、期間中。入れた。お、入れました。私も入れました。あ、本当ですか。毎日は入れれなかったけど、うん、入れたね。お二人どうしてるのかなと思って、私今回あんまり逆に入れないで、皆さんの結果どうなるのか、うん、そう、だからね、守ってたんですよ。3票ぐらい、うんうんうん、気づいた時に、うん、入れた、うんうん、あんまりね、自分のキャラおせおせで毎日一生懸命すぎてもさ、うんうん、それお前の票やんけってなっちゃうから、うんうん、ちょっとあれかなと思って、うん、応援票ぐらい、うんうんうん、難しいですね。さやかちゃんは、うん、どんな感じで入れるの。私6キャラ参加させていただいてたんですけど、うんうん、6キャラをローテーションで回していってたんですけど、うんうん、ただなんか途中から誰まで入れたかがちょっと分からなくなっちゃってローテーションが分からなくなっちゃって、そうです、ローテーション、あれ、うん、昨日誰に入れたんだっけみたいな感じになっちゃって、うんうんうん、そこからはもう本当に気持ちの赴くままに途中でやめた、崩れた、今日はこの子だなとかって投票させてもらってました。はい、いやそう ね、まあ、だからなんか面白さいろいろあるよね、それぞれの楽しみ方があるんだよ ね、 そうですね、きっとね、本当にね、なんか今日も楽しかったですね、うんうん、みんなが入れてるからこの子は大丈夫そうだから、うんうん、例えば男の子ね、変わってるところ入れてみようとかってやったら、意外と順位、思ってた順位と違ったりとか、いろんな駆け引きがあるかもしれないよね。うん、なんかこの子が1位になると思ってたけど、うん、俺こっちに入れちゃったけど、じゃあその票こっちに入れとけよかったとかね、なんか後になってね、後からあるかもしれないですよね。でも、うん、さほど変わんなかったよね、実は結果ね、入れたところでもう1位でしたよ、その子はとかね、うん、ね、あるかもしれないしね、確かに分かんないからね。そうですね、うん、
じゃ続いて行ってみたいと思います、はい、ラジオネームさとぽんさんからいただきました。ありがとうございます。ふつおたにて、ふつおたにて先人乙女の再読の件はお話しさせていただきましたが、うん、実は義外のあるルーナも最近久しぶりに読了しましたので、うん、推しのエゴ&デボゲーの募集で語りまくりたいところなのですが、うん、今回はデボ10周年投票についての感想をお送りさせていただきます、はい、いきなりですがきっと今回の投票で私ほど男性キャラばかりに票を入れている方は少なかったろうなと思います笑い未少女ゲーマーなのになぜ男と思われるかもしれませんが、和江様の描くキャラといえば男性キャラも魅力的なのです。まあね、ね、うん、特に、神楽学園期の三船くん、紅神楽のイスルギくん、義外のアルルーナのウィルくんの3人がお気に入りなので、うん、三船くんとイスルギくんがかなり上位に上ってくれたことがとても嬉しかったです。さりげに三船くんの隣がミシェルでイスルギくんの隣が小鈴ちゃんとどちらもユイニャンさん演じるヒロインが並んでいることも奇妙な友情を感じます。先ほどから繰り返して推している義外のアルルーナ、一番推しているのはもちろんミシェルなので、ミシェルに関してはもっと上位に上げたかったなと思ってしまいました。だってあの告白シーンを知ってたらね、可愛すぎますから。気持ちが通じ合ってからしっぽり愛し合う2人の名場面はユイニャンさんのロマン全開のこだわりを感じておりました。しっぽりしっぽり拾った、うん、これを聞いているリスナーの皆様も義外のアルルーナをやってほしいな、うん、露骨なステマやって長くなりました。たくさん読んでいただきありがとうございます。これからもエゴ&デボゲーをしていきます。改めてデボノス10周年おめでとうございます。オールスターズの今後も応援しておりますとのことで、うん、いただきました。ありがとうございます、うん、メーカーさんからは、うん、ありがとうございます。男性キャラも場合によってはヒロインより上位に食い込んでおり、スタッフも驚きました、うん、義外のアルルーナについてはぜひともあなたの一押しデボノス作品のタイトル、をお送りくださいということで、まあ、そちらに、ね、語っていただけたらと思いますね、うん、そうですね、ぜひぜひ、うんうんうんね、ミシェルは34位。お、でも頑張ったんじゃない、うんうんうん、34位って、このね、いろいろ新作が毎年出ていく中で、ねね、ある中で、うん、過去作からで、ね、ふと今思ったんですけど、ゆいさんの担当されてるキャラって、うん、おすずちゃん以外カタカナのキャラなんですね。そうだね、ね、ふとそうだね、カタカナだね、ね、やっぱ流少女シリーズあだから その流れとか洋風、うん、洋風なね、うんうんうん、ってことだよね。っていうかキャラ多い。いやそう。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 キャラ。もっといるかもしんないよね。ちょっと見るかもしんないよね。すごいですね。すごい。いやなんかね、ありがたいことですよね。1個ずつのキャラにね、名場面があって、ゆいさんの思い入れがあって、でユーザーさんの思い入れがあって、そりゃ何に投票していいか迷うよね、割れるよね。いやいやいや、でもね、やっぱ神楽シリーズには叶いませんよ。そこはもう叶いませんよ。強いですね、神楽シリーズ。いや、それもだってみんな続けてやってくれてる人は誰に入れるか絶対迷ったはず、ね、その中でもね、だってね、そんなのそうですよ、ね、素敵な巫女さんたちがいっぱいいるから ね、本当に。はいはい、では続いていきますよ、うん、ラジオネームひづきさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんこんすずは、こんすずは、先月フライング気味に人気投票メールを送ってしまったので再送信しました。ありがとうございます。デボノス製作所10周年記念キャラクター人気投票の結果が発表されましたね、うん、スタジオエゴさんの時は寝落ちして日付が変わってた日以外真冬さんに投票した自分ですが、ありがとうございます。うんうん、今回はカブラギゆかりちゃんに全部投票しました。お、なお前回と同じく何回か寝落ちして投票し損ねました。そしてなんとゆかりちゃんは第1位。おめでとうゆかりちゃん、うん、やっぱり自分が応援してるキャラが人気1位なのは嬉しいですね、うん、過去今後グッズ化や新作に出演する可能性が大きいのも含めて、うん、個人的には神楽黎明期ゆかりの章3も捨てがたいのですが、久しぶりにがっつりストーリーも楽しめる神楽作品でゆかりちゃんの活躍が見たいです。デボノスさんよろしくお願いします。ゆかりちゃんに人気第1位になったご褒美的な何かありますよねとのことで、うん、はい。そして PS ですね、うん、1位はゆかりちゃん、うん、2位はライドウなずなちゃん、うん、ワンツーフィニッシュでお胸のサイズがつつましいみこさんが選ばれたのは偶然なのか、うん、それとも巨乳ブーム衰退の現れなのか、皆さんはどう思いますか。あ、
自分は言うまでもなくつつましい派ですっていうこと。なるほど。ここで癖を最後に癖を、なるほどね、うん、メーカーさんからです。投稿ありがとうございます、うん、今回の人気投票ではゆかりが1位となりました。1位となったゆかりはイベントのグッズやゲームにも登場すると思いますのでお楽しみに、うん、というわけで人気投票にご参加いただいた皆様ありがとうございました。皆さんの推しキャラは何位でしたか、今回人気投票を実施してスタジオエゴ20周年記念の時と同様多くのキャラクターが皆様に愛されていることを実感できました。今後もかぐらシリーズ、龍少女シリーズなど各作品をよろしくお願いします。おーね、というわけでちょっと振り返ってみませんか、みんなのやってたキャラがどんな感じだったのか、うん、ね、ちょっとまとめてみたんですけど、でもまあまあ上位はもう、うんうんうん、もうあれですね、漢字メンバー漢字メンバー漢字メンバーがもうそうですね。いやまあそうでしょうよね、ここら辺はね、強いですよね。やっぱりあの投稿でも何度もお名前を拝見してる、ね、ね、方がね多いですよね。でもすごいのが、まあ、誰がヒロインってなっても本当にあヒロインだったなって思う子たちばっかりなのに、全員だって10位全部ヒロイン、すごい、なんかすごいことだと思うんですよね。でこんだけキャラクターがいろんな子がいてみたいのが、デモノさんの懐の幅の広さというか懐の深さを感じさせる。そうだね、なんかでも山本先生が描く絵ってやっぱなんかヒロインオーラあるじゃん、ありますよ、だからなんかグッと引き込まれるじゃん、だ新キャラ出てもさ、なんか俺またなんかいいヒロイン出てきたみたいなさ、もう見たからにパッとさ第一印象でもさやっぱグッときちゃうからさ、その中でこのね順位がまたあってっていうのがさ、どれも選べないよね、みんなね、そこにまあ自分のストーリーね、やったストーリーだったりとか、うんうん、そこなんかこう気持ちが乗ったりとかね、うんうん、泣いたとかね、うんうん、もうそこじゃんみたいな、難しいよね、いいキャラ多いからさ、すごいいい話のところにすごいあの細かいこと言ってもいいですか、うん、あの私ディアーネというキャラをやらせていただいてですね、唯一、67位じゃないですか、67位あのエリザベス先生がですね、あれあれあれ、ザベス先輩とザベス先輩と同じ、あれ同じ順位かもしれない、67姉妹としてですね、同意だね、ここはね、あれ本当だ、まあ、ただそれが言いたかっただけなんですけど、なんかちょっと私の中で嬉しいみたいな、なんかでいいねいいねザベス先輩いつからザベス先輩ザベスさんちょっとザベスさんちょっとねザベスさん的には上すぎない、これすごいですよ ねザベスさん、これ誰が入れてくれたんだろうね、誰かザベス推しの方がいてくれたんでしょう ね誰が入れてくれたんだろう、ね、あとまあね、このラジオでもよく出てくる小鈴ちゃんとかがね、まあまあまあ、小鈴はさ、なんか本当に言ったらさ、ゲームの中ではサブのサブっていうかさ、アクセントキャラだからさ、逆になんかありがとうって感じだけどね、毎作ね出てきてくれるとみんなの中でも、あー出てきてくれたって残りやすいのね、でしょうね、なりますよね、まあ、ミント、ミヤビ、そうですね、順当に強いですよね、やっぱミントがね、一番 ね私のキャラの中で上なんだね、リファーナ、リファーナちゃん、そうなんですよ、29位じゃん、リファーナ、びっくりしました、本当にありがとうございました、お嬉しい、そうなんですよ、そうね、すごい大健闘してくれてるなと思って、ってなりました結果見て、でもこれ難しいよ、こんだけやっぱキャラがいて、いや、そうですよね、1日1票でしょ、難しい ねこれはなんかずっと決めてても、いざ投票するときに迷うことがね、ありそうな、だってそのキャラクターバーって見ちゃうじゃないですか、表で、あと、ほら投票数見えないからね、そうなんですよ、見えててね、争ってる感じだったらさ、なんかちょっとこの子に入れなきゃみたいなあるけど、全く見えないから、どうなってるか分かんないところがまたちょっとさ、どうしようかなって思うよね、ドキドキでしたね、本当にやっぱり展開はしてほしいですけど、まあ、駆け引きも必要だから、あの他の人のね、ツイッターとかで何に投票したとか、ちょっと検索してる感じとかで測っていくしかないですもんね、うわどうだったんだろう、言うてもね、まあでもいいんだよ、純粋に好きなキャラにね入れればいいんだよ、もう駆け引きとかダメ、そうですよね、入れればいいんだよ、すごいなんか親心になってる、ねえ、こん
な感じでございました。皆さんのね、うん、お気に入りのキャラは果たして何位だったのかなというところですけれども、まあでもこうキャラが多いから、うんうんうん、あの投稿フォーム作るだけでも大変だと思うんだよ。本当にお疲れ様でした。スタッフの皆さんね、お疲れ様でございましたよ、ね、結果のページも ねすごい大変だったと思うし、ね、ありがとうございますね、みんなね、ね、で上位のキャラはこれから展開していくということなのでお楽しみにでございます、はい、ではではたくさんの投稿ありがとうございました。以上ゲームを語るでした。キャラにお願い。はい、このコーナーは、はい、お願いして制作所スタジオエゴさんに登場する私たちが声を担当したキャラクターに好きなことを言わせちゃおうというコーナーです。はい、はい、というわけで、はい、今回は、うん、前回いただいておりました人気投票にまつわる、うん、投稿の方から先にご紹介していただければなと思っております、はい、こちらですね、ラジオネームサンダー夫婦さんからいただきました。ありがとうございます。さやかさんへ、先日まで行われていたデボノス人気投票、多数のデボノスキャラの中で29位になったという報告をリファーナが受けた時てんてんてんなシチュエーションでお願いしますということで、あ、 なるほどね、なんとサンダー夫婦さんがリファーナに入れ続けてくださっていたみたい で彼女がこの順位にまで食い込めて嬉しいですとのことでいただきました。ありがとうございました。うん、じゃあ行きましょうか。はい、読ませていただきたいと思います。はい、え、私29位だったの、うん、いいのかな。だって確かに私がいなかったらクリア不可能だけど、私ってあんまりスポット当たってないよ。それでもちゃんと好かれた証。うん、そっか、ありがとうね。ところで29位って何がもらえるの？もしかして私の書き下ろしグッズが出るとか、私のスピンオフガイデンとか。クリス君の部屋にある漫画だと人気投票29位のキャラにそれがあったんだけど、あ、ないんだ。そう、最後切ねえ、最後切ねえよ。切ない切ない。ありがとうございました。 ありがとうございました。リファーナちゃんでした。意外と長ゼリだったね。そうなんです、長いセリフだったね。ありがとうございました。いっぱい考えてくださって、ね、29位にもなんかあるかな。29位に何かあったらもうその手前に28位までもやんなきゃいけない。全部やらなきゃいけない。山本先生が大変になっちゃう。ねえ。ありがとうございました。でもその努力の結果ですよ。ね、これこそ本当に、愛を感じました。ありがとうございました。はい、続いてどうしましょうね。もう一個行こうかね。あ、じゃあみんなで行きましょう。みんなで行こうか。はい、ではラジオネーム運命の車輪さんからいただきました。ありがとうございます。パーソナリティのお三人、はい、それぞれ出雲4のほなみとヤトと逸馬姫でお願いします。はい、行きましょうか。はい、やばい、頑張らないと。はい、では行きます。はい、今さらだがお前言葉がなまっているよな。そうでっしゃろかいな。そないなことおまへんどすえ。いや、いつにも増してコテコテじゃないか。確かに今のは冗談ですが、話そうと思えば標準語もいけますわよ。本当か、なんだか怪しいな。困ったわ。どうした、ほなみ。実は大地を探しているんだけど、どこにもいないの。二人とも知らない？あ、知ってるぞ、さっき見かけた。本当？どこにいるの？そこをまっすぐ行って、しだりに入ったところに嫌がるってんだ、べらぼうめ。え？どういうことだろう。どういう正解だったのか。正解が見えない。答えて、答えて。そこをまっすぐ行って、しだりに入ったところに嫌がるってんだ、べらぼうめって書いてあるんですよ。だから、あれだね、うんうん、標準語もいけるって言って、これ標準語のつもりで使ったってことだね。あー、そういうことだ、うん、江戸弁を標準語
という体で、うん、左がしだりか、そういうことか、うん、はー、新しい扉をていうか何回なねえ、音楽、ね、普通のセリフのあのイントネーションもすごく難しかったです、ね、出だしからおかしいもんね、これ、ね、そうでっしゃろかいな、ね、そないなことおまへんどす言ったことない生まれて初めて言いましたこんな喋りをしてる関西人に出会ったことがない本当ですよね、なかなかね、うん、いないいらっしゃらないですよね、はい、まあ、面白かったな、まあ、姫もこれは変キャラに各編突入できるかもしれない。いやー辛い辛い、中の人が辛いって言ってこれは大変だ、まあ、みんなに期待しましょう期待しちゃうんだ、うん、しちゃいますなるほどはい、というわけで今回はこんなところですかね、うん、はい、引き続き投稿よろしくお願いします。以上、キャラにお願いでした。こすずの告知のこべや、メーカーマスコットキャラの私こすずがメーカーさんからの告知をこすずっとお届けします。かぐら黎明期シリーズ情報。かぐら黎明期あずさのショーは今月22日発売。今回はかぐら幻想譚に登場したこの絵あずさが登場。かぐら幻想譚とは別の妖怪とのエッジシーン、バッドエンドを楽しめますよ。メロンブックス様、ゲッチュ屋様、トレーダー様、デボノス製作所公式通販にて優勝特典付きパッケージ版を予約受付中です。詳しくは公式サイトをご確認くださいね。次回ゲームを語るでは、ブラウザゲームかぐら対戦で欲しいスーパーレアカードの種類を募集します。スーパーレアカードになって欲しいキャラクターと衣装などのシチュエーションをお送りください。またデボノス製作所10周年を記念して、あなたの一押しのデボノス製作所のタイトルを随時募集しています。タイトル名と推しポイントを添えてぜひご投稿くださいね。以上、こすずの告知の小部屋でした。はい、こすずの小部屋、そろそろお別れのお時間になってしまいました。投稿募集のお知らせお願いします。はい、こすずの小部屋では皆様からの投稿をお待ちしております。ふつおたではラジオの感想、私たちへの質問やメーカーさんへの応援メッセージなど、ゲームを語るのコーナーではデボノス製作所&スタジオエゴさんの作品に関する感想や質問、デボノス製作所10周年企画など熱い思いを募集しています、うん、ということで来月募集させていただきますお題が、うん、ブラウザゲーム神楽対戦で欲しいスーパーレアカードの種類も、うん、ということで、これは願いが叶うかもしれないとか、ね、よかったら採用しちゃうのかもしれないですね、うんうん、ご要望ですね、なんで普通聞かなくないこれ、ね、なんて優しい、メーカーさんの采配で決まるもんじゃないのっていう ねこれはチャンスですね。チャンスですね。収集も含めてね。いいですね。はい。そして常時募集させていただいております、うん、お題の方があなたの一押しのデボノス製作所のタイトルということで、うん、こちらも募集しておりますので、うん、よろしくお願いします。はい。そしてキャラにお願いではデボノス製作所&スタジオエゴさんでパーソナリティ3人の演じるキャラに言わせたいセリフを募集しています。キャラ名と言わせたいセリフを書いてくださいね。想像でも妄想でも短くても大丈夫ですので、好きなセリフを言わせちゃってください。そしてラジオに投稿して採用された方の中からこすず賞に選ばれた1名様にこすずの小部屋オリジナル缶バッジをプレゼントしますので、どしどし投稿してくださいね。缶バッジには2つサインが入っていまして、山本先生は必ずと私たちの中からランダムです、春からね缶バッジのイラストが変わっておりますので、またよろしくお願いします、うん、投稿はこすずの小部屋特設ホームページ内にある投稿フォームからお願いします。今回の投稿締め切りは11月19日火曜日です、次回こすずの小部屋の更新は12月上旬を予定しています。更新などの情報は公式ホームページやデボノス製作所スタジオエゴのツイッターアカウントをフォローして情報をチェックしてください。はい、このラジオは皆様の投稿で成り立っております。だんだんね年末に差し迫ってきてみんな忙しいと思うんですけれども、うんねうんうん、ぜひぜひ日常あったこととかゲームのこととか聞くだけリスナーさんも投稿に参加してラジオを盛り上げてやってくださいませ。そうね、うん、これ分かりやすいじゃん、毎月19日が締め切りっていうね、うん、そうですね、何曜日になったって19日が締め切り、うん、出れない ね、 これねあのカレンダーとか手帳に書いておく
くといいですね、うん、よろしくお願いします。ではお待たせしました、うん、今月のコスズ賞はペンネーム黒黒屋さんです。おめでとうございます。投票ページのトップへの3キャラってどうやって決めてるのってそんな着眼点ね、裏師匠は、うんなんかね、さらっと見そうなところを、なぜかね、ついてきてくれたというね。そして謎のね、巨乳バランス、父バランス。父さんがそんなところがね。父バランスとニコバランス。ね、はい。はい、というわけで、缶バッジ届きますので、メーカーさんからのご連絡に対応してください。はい。はい。まあ今回も、なんかね、企画がいっぱいあるから盛りだくさんでしたが、ちょっとね、まだまだ19年を、あと1回、12月号、まだなんか19年に慣れてないのに終わっちゃう、そうなんだよね、なんか変な感じだよね、不思議な感じがしますね、なんだかという間、次はだから言ったらラスト、そうですね、ラストラジオですからね、皆さん投稿もぜひお待ちしておりますよ。お願いします。はい、というわけで小鈴の小部屋、次回もお楽しみに。お相手は榊原由衣と藤崎さやかと小林ゆえでした。バイバイ。